い、どうも、ディジュリドゥソーシャスマイリです、今日もワンポイント講座やっていきましょう。今日はですね、ディジュリドゥのコールなんですけど、今までね、高音コールの上達講座も出していて、高音コールに関しては裏声でコッっていう声を発生して、それで基本音と混ぜて、いくと一緒に混ざって、ディジュリドゥらしい音が出てくるんですけど、今までは高音だったんですけど、実はですね、低音のコールも存在するんですよ。で、どうやるかっていうと、裏声を使わずに普通にとかでーとか、そういう風に裏声を出さず低音で声を出して、それに基本を混ぜていく、それだけなんですよね。奥深くこう説明するともっといろいろあるんですけど、とりあえずはその感じでニュアンスは出ていくので、ちょっと一回やってみましょうか。これですね。ディーディーちょっとなんでドスを聞かせたというか、その方が基本音と混ぜた時に結構太い、なんですかね、レゾナンスというか共鳴が出るんですよね。ドゥーって、これをディジリドゥをまず基本音出して、これのキーが E なんですけど、 E のキーと一緒のキーで基本音を混ぜてやると、この音に、ね、混ぜると、で、基本音を弱く出して D の音を強めに出すと、ちょっとバランスも変わってきたりするんで、基本音とうまく混ざらないっていう人は基本音の音を強めにしたりとか、逆に D の音をしっかり出したい場合は基本音を弱めにして D の音を強めにする。これだと声の音の方がしっかり出てて、基本音を強めに出すとこういう風な音になるので、そういうバランスをね、こう確かめながらちょっと練習してみるといいかもしれません。で、僕の場合は、D に関しては、D の音を発音しながらやる、低音コールのね、フレーズのサンプルとしては D、D とか、こういう感じで、それにリズムを合わせていく。例えば、こんな感じで最初の頭に D っていう音を入れて、それでフレーズと混ぜていくっていう形ですね。ちょっと面白い感じになっちゃったかな。ぜひね、ちょっとトライしてみてください。バイバーイ。